今回の動画は宮城県登米市で整備を進めていた復興支援道路宮城県北高速幹線道路佐沼工区を12月17日に開通したので実際に走行してみた。宮城県北部で内陸部の東北自動車道と沿岸部の三陸自動車道を結ぶ復興支援道路として整備が進められていたが、地盤改良などで2020年度内の全線開通が延期された。今回の佐沼工区の開通をもって、現道の北方バイパスを利用する398号区間を含めた延長約 24km が全線開通する。県北道路佐沼工区は、長沼川、国道398号、荒川、笠間川をまたぐ、延長741メートルの、紫雲山大橋を含む、延長約 3.6 キロメートルとなる。現在、東北自動車道と接続する栗原インターチェンジ箇所の整備が進められ、国道398号北方バイパスを使用している区間約4キロの高規格化も検討されている。完成時期はいずれも未定だ。車線数、完成2車線、対面通行、設計速度 60km/h、最高速度60キロ。渡り鳥が多く飛来してきました。まもなく今回の開通区間となります。
高規格道路を通ると早いですね。まもなく佐沼工区終点となります。速度を落としましょう。ここから月立起点の県北区間の間を通る国道398号北方バイパスを使用している区間約4キロの高規格化も検討されている。完成時期は未定。ご視聴ありがとうございました。高評価ボタンとぜひチャンネル登録お願いいたします。 Thank you for your viewing. Please give us a high rating button and subscribe to our channel.